3号車、7号車、15号車。
りがとうございました。15番線の列車15時34分発光472号東京行きです。小松線静岡新横浜北浜線に停まります。出発中。15番線から光472号東京行き発車いたします。スタッフから離れて足元黄色い線の内側までお下がりください。15番線光472号東京行きが発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りの方は安全柵の内側までお下がりください。安全料内側が閉まります。ご注意ください。ご案内いたします。15時40分発のぞみ372号東京行き15番線です。安全用後ろが閉まります。ご注意ください。13号車、7号車、15号車、新大阪、新神戸、岡山、福山、広島、小倉に停まります。出発よし。16番線からのぞみ35号博多行き発車です。黄色い線までお下がりください。はい、安全用後ろは閉まります。ご注意ください。ドア閉まります。光473号岡山行き16番線でお待ちください。京都、新大阪、新神戸、西明石、姫路、安陽に停まります。10席1号車から5号車です。10席禁煙で付き停ルームございませんのでご注意ください。15時13分発のぞみ37号博多行き17番線でお待ちください。京都、新大阪、新神戸、岡山。安全用後ろは閉まります。ご注意ください。ドア閉まります。